アメリカンアキタは堂々とした姿と忠誠心で知られる大型犬です。この犬種は、もともと日本の秋田犬を機にアメリカで改良され、独自の特徴を持つようになりました。筋肉質で力強く、狩猟犬としての本能を持つアメリカンアキタは、適切な訓練と社会化が不可欠です。また、家族を守る意識が強く、特に子供や家を守る素晴らしい番犬となります。美しい外見と強い意志力を持つこの犬種は、忠実で愛情深い家族の一員としても人気です。長期的なコミットメントを前提に、アメリカンアキタを迎え入れる前に、しっかりと準備と計画を練ることが大切です。この動画が役に立ったり、楽しんでいただけたら、ぜひいいねとチャンネル登録を押してください。次回の動画もお楽しみに。